はようございます。茂木耕作美空研究所朝礼、今日は令和5年2月13日です。砂塚森田さん、おはようございます。森本あかねさん、善くん、かんくん、おはようございます。山本健太さん、おはようございます。マニュアル分かったでしょうか、伝わるかな。結構ね、内容が高度なので、もしね、分かりにくいとこあったら何でも言ってください。清水信之さん、おはようございます。寺石由香さん、おはようございます。中村修平さん、おはようございます。山田友人さん、おはようございます。中島明さん、おはようございます。佐藤直君、おはようございます。小山愛さん、おはようございます。旅はいかがでしょうか。まだ石川におられるんでしょうか。どうだったんでしょうね。あ、友人さん、おはようございます。今日はお早いですね。なんだっけ、稲穂サッカークラブさんですか。昨日のね、佐藤勝利さんとペアでなんか、少年代の走りをお伝えしてきたという投稿がありましたけど、佐藤さんとの白黒ペアルックが僕めちゃくちゃ羨ましくていいなと思って。なんかあれ、何人目ですか、畑先生、校長とも撮ってんですかね、どうなんですかね。あのアングルで、あの場所でみたいなちょっと憧れを抱かせる場所にね、なってますね。として、いや、なんか別にね、走りを伝えたイベントの後だけじゃなくてもいいと思うんですけど、あ、もう一人来てくださったんですかね、清水さんから、ありがとうございます。これもう一回ね、トライしてみます。まあいいか、今日もね、まだ招待ができないんですけど、ね、ちょうど人数もね、なんか良さそうでしたね。多すぎず少なすぎず。で、サッカーやってる子は比較的なんかやっぱり野球の動きよりも、しかも体育館だったじゃん。あ、できた。はい、はい、ついにできましたね。何が違ったんですか。カメラの向きですね。こっちの問題です。あ、横にしたら大丈夫だったの？はい、ちょっと場所移動します。すいません。はい。すごい。ついにできたわ。今、準備中じゃないんですか？診療所、開ける準備中？2階から降りてきた。はい、ちょっと場所移動します。まだ妻が寝ているので、あ、寝ているので、ちょっと場所を病院に移動します。いや、見ました、サッカー少年団との戯れぶりを。羨ましかったですね。ちょっと待ってくださいね。なんかさ、小学生で、そう、一番なんか僕、走り教えたら楽しいだろうなっていう環境だったなと思って。体育館で、かつ、まあ10人前後ですかね。で、サッカーやってて、ある程度ちゃんとフィジカルが整ってて。で、まあ、チームとして意識もあってみたい。聞こえますか？すいません、ちょっと声が聞こえなかったです、全然。あ、聞こえてないですか？ああ、聞こえました、はい。使い方がなんかよく分かってない。でも OK、これで OK。あ、これカメラ横じゃないとダメなんですね。ああ、そういうことか。縦、
僕が横で開催してるからかな。あ、縦でや、俺が縦でやったら縦同士じゃないといけないとか、そういうのがあるのかもしれない。毎回縦で受けようとしてて、そういうことか。だからカメラの向きがどうこうかって言われたのかもしれない。それだけだ。なるほど。それだけでした。なるほど。まあでもやってみないとわかんないですね。いやでも昨日はお疲れ様でした。あ、ありがとうございました。すごい楽しかったそうで。本当楽しかったですね。うん。めちゃめちゃ楽しかったです。いや、あれ佐藤さんも、うん、うん、佐藤さんもあの小学校の先生なので、ね、はい、だからもう子供たちにこう教えたいっていう気持ちがもう溢れ出てたんですけど、溢れ出すぎちゃってたんですけど、やっと夢叶ったって。なるほど。やっと夢叶ったってもう大喜びでしたね、佐藤さん。そうなんだ。いやなんか教えられる方もさ。うん、それくらいのエネルギーに溢れた大人から教わるって幸せなことですよね。最初の頃は、方は子供たち照れてましたけどね。すごい。ああ、そうなんだ。なんかこっちの熱量が強すぎて、あの、まあその稲穂サッカー少年団ってですね、うん、まあ、こう結構コーチがまだ、あの、こうしなさい、ああしなさいっていうのが結構多くて、これしちゃダメ、あれしちゃダメっていうのがやっぱり多いチームだったので、はいはいはい、で、まあ、私たちの時代ぐらいからちょっとずつちょっとずつ今変わり始めていて、ちょっと3年間離れてたらまた戻ったら、あ、同じだなっていう感じだった。なるほど。あ、そっかそっか、あの、うん、OB なわけね、そのチームの。そうです、そうです、そうです。あー、なるほど。そういうことか。まあ、はい、ある意味自分のチームで、所属チームのようでもあり、うん、まあ一応卒業はしたけどっていう感じなんだ。で、まあ、一応あのイコロ動物病院でちょっとあの支援はさせていただいているので、関わりは全く、はい、関係性は結構全くないわけで、ちゃんとあるんですね。はい、あるんです、ね、はい、あ、それは。で、まあ、最初、うん、最初すごい熱量でこっちが行くじゃないですか、こんにちはって行ったらもう子供たちもキョトーンなんですよねなるほど。で、すごい熱量でこう教え始めると、なんか照れくさく、みんなも照れながら、あ、こうじゃないか、 あれみたいな感じでこうやってたのが、だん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 こう動きが良くなってきて、で、それからもうスーッと入っていく感じでしたね。じゃあやっぱりその最初照れてる相手にも押し切るが正解だったんですね、結果。押し切るが正解だったんですね。な、はい、なるほど。こっち下がっちゃダメだと思って、押し切ろうと思って。こっちが引いたらもうね、何も残らなくなっちゃって、うん、そうです。面白い、ね、だから声出しすぎて喉枯れちゃったっていう。あ、そっかそっかそっか枯れてんだ。しかもこっちが水を飲むのも忘れたでっていう。わかるわかる、夢中になるとそうなるよね。そう、最初夢中になりすぎて45分ぐらい水休憩なしっていうことも起こっちゃって、まあ、うちの父から水水水とか言って言われてあ、そうだと思って。そうなんだよね。そのペースメーカー一人いてくださると助かりますよね。なんか本当自分じゃ気づけない、マネージメントをやる方と、うん、でも両方熱かったんですね、佐藤さんと。面白い。いいコンビでしたね、じゃあね。そうですね。はい。でも、コーチも夢中になってくれて。2人コーチいたんですけど、1人は、あの、1人のコーチはもう YouTube とかちょこちょこ見ててくださった。あの、投稿にもあったような。はい、はいはいはい。はい。方で、ちょっとまあ、多分自分で練習も多分少し取り入れてたことだと思うんですけど、だから動きが結構まあまあ良かったんですけど、うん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 、もう1人のコーチは全く知らなくて、で、そうなんですか。で、まあ、本人はちょっと足怪我しているのでできないっていうことで見学だけだったんですけど、うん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 、もう変わりっぷりにすごいって。で、なんか僕は直接話してないんですけど、妻とずっと話してみたんですけど、うんうんうん、やっぱりリュディガーの話になりました。あー、なるほど。あ、これがこれがこの話走りだったの、あの走りなのねっていうところに繋がったみたいで。なるほど、なるほど。めちゃめちゃ納得してましたね。それは良かったですね。うん、素晴らしい。え、そのもともとはそのリュディガーの走り方って、そのご本人はどう思ってらっしゃったんですか。
やっぱりもう煽りだと思ってたみたいです。ああなるほど。でもその日見たときに、え、これってひょっとしてってなったんで、ご自身で気づかれたんですか。多分気づかれたんだと思うんですね。はい、どっちが先に話したかわかんないんですけど、はいはい、あ、この形がこう、このスプリントっていう形なのねっていうのに気がついたみたいですね。わー、なるほど、さすが。じゃあでもやっぱりそれだけちゃんと観察して比べて理屈を頭で組み合わせるっていう頭があるってことですもんね。そうですね、うん、はい、まあ、そのコーチはあの結構理屈から入るコーチなので。なるほどなるほど。あ、はい、そういうタイプもありますね、きっとね。そうですね、うん、もう動いて体幹から入るコーチもいれば、はいはいはい、理屈から入るコーチもいればなんですけどね、うんうんうん、面白いね。はい、いやなんかでもすごい稲穂サッカー少年団のページも僕見たんですけど、うん、はい、なんかすごいなんていうか盛り上がって興奮してる感じの投稿内容でしたね。そうでしたね、うん、はい、なんか体験したことがないみたいな、うん、はい、なんかすごく受け取れたんだなっていうのが伝わる感じの文章で。そうですね、うん、まあ、これが続いていけばいいかなって思ってます。なるほど、うん、え、じゃあ第2回とかもあるんですか、ひょっとして。一応あの監督さんに話したらあの次回も次も機会作りたいと思いますっていうふうに返ってきたので、あ、それは素晴らしいです。多分違う学年とか教えに行くかもしれないですし、うんうん、あ、そっか、学年別なんですか。そっか、今回 5、6年生だけだったので。そういうことね、うん、まずなんだか分かんないから、監督としてはなんだか分かんないから、うんうん、教えられてもちゃんと伝わるかどうか分かんないから、うん、まあ、まず、まあ、理解度が一番高いと思われる5、6年生からやりましょうみたいな感じに、うん、になってたんですけど、はいはいはい、確かにそうですね、うん、友人さん的にもそっちの方が良かったかもしれないですね。そうです。でもやっぱり子供って理屈から入っちゃダメだなって思いましたね、うん、あーなるほど。え、どういうふうに修正したとか、はい、なんか途中であったんですか。最初その 0.1 秒の設置の大切さを最初10分ぐらい話しちゃったんで、うん、僕大人向けやな。そしたらコーチはうなずいてるんですけど、子供たちキョトーンで、で最初目線合わせてくれてたんですけど、はいはい、目線がどんどん外れてくるのが分かったんですよね。なるほど。でもそれがちゃんとは察知できたんですね、うん、ああこれダメだなと思って、はいはいはい、でもすぐ動かそうと思って、うん、ああ素晴らしいですね、はい、それはさすがよ。そこからもう理屈はなしでとりあえず動かして、で動かした後に、うんうん、この動きとこの動きってどう違うかなみたいな感じで質問タイプにしてたら、うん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 、高いのと低いのどっちがいいみたいな感じとか、はいはい、あとボールの、 あのパンパンに入った空気のボールと空気の抜けたボールどっちが弾むみたいな感じの話をまあ取り入れていったら、なんかすごいノリノリになってくれてって感じで、なるほど、面白い。うん、だから理屈から入れる人もいれば理屈から入れない人もいる、ね、特にまあ子供、ね、うん、はやっぱり理屈よりはもう先に動かしちゃった方がいいかなっていう、うんうんうん、そこは大きな伸びしろでしたね。面白い。それやってみないと分かんないもんね。分かんなかったです、うんうんうん、でもその経験値の幅広さっていうか、深さもあるけど、うん、強さも大事ですね、うん、なんかそういう意味では、うん、そう、本当そう思う、うん、うん、結構もう深く学んでる方だと思うんですよ。友人さんとか佐藤さんとか両方ともそうだと思うんですけど。そうですね。うん。うん、もう今回、だから広さができた、一個広がったってことですもんね。そうですね。うん、面白い。じゃあ、これまた次3、4年生とかなったら、またそれはそれで別な工夫が必要になったりするんでしょうね。そうですね。もっと動かした方がいいのかなとか。あとはもう僕に一番足りないのがユーモアなので佐藤さんいるから大丈夫いや佐藤さんもユーモアあまりないいやもうだってさ、ユーモア
じのつもりじゃないかもしれないけどさ、暑すぎるって時点で出落ちになってる可能性あるから。そんなに来なくてもみんな思ってるかもしれない。なるほど。でもいいっすね。なんかチームにとってもさ、なんかある種の異物だと思うんですよ。まあ完全に異物ですね。全然違う変なの来たっていう見方もできるじゃないですか。でもなんかそういうのをたくさん起きた方がいいんでしょうね、お互いにとって。うん、そうですね、予定調和じゃない方が面白いのかなって思った。だ高台たちがいるときにそれをしてくださった人がいたんですよ、はい、ああなるほど、はい、もう、あ、もう異物をもう入れまくるみたいな、はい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 、方がいて、でその方と僕知り合いになって、前どっかで話したかもしれないですけど、ずっとあの子供を預かってホームステイさせるっていう、うん、ああ言ってたね、はいはいはい、はい、でスペインにも一緒に連れてってくださった方、はいはいはい、すごい、その方が、うん、その方が来てくれた時はもうすごかったですね、ぐちゃぐちゃになってるっていう感じで。ただなんか、なんだかわかんないけど、なんか良さそうだみたいな。なんか警戒しながらも興味あるみたいな。親とかコーチとかが。うんうんうん、面白い。だったんですよね。で、イベントも結構いろんなその方がいるときはもう、あの、いろんなイベントやったりとか。はいはいはい、そのイコロカップっていうのを作ってくださったのも、うんうん、提案してくださったのもその方なんですよね。ああなるほど。え、何イコロカップあんのか、面白い。何チーム出てんのイコロカップ。いや、イコロカップそのコロナになる前までやってたので、はい、でもその時20何チームとかすごいすごい大きいんですよ、ね、もうそれこそ小樽とか石狩地区とかからたくさん集まってくる、イベントなんですよね。僕は別に準備しなくてスポンサーだけでお金出してるだけなんで、それじゃもったいない、ね、それじゃもったいないから、お金出すだけじゃもったいないから、なんかイベントやりましょうよここでって、はいはい、でなんかいろいろイベント考えて、サッカーじゃないイベントを考えて、あーなるほど、はいはい、ゲームを行って、でゲームに商品つけたりとか、はいはい、で盛り上がるみたいな、サッカー以外のことで親子でこう盛り上がるとか、チームごっちゃ混ぜにして、はい、あのゲームに挑むみたいな。なるほど。あ、楽しそう。イコロカップ出たいないうのをやって続けていきたいねって言ったらコロナになっちゃって中止になっちゃった。なるほどね、なるほどね、うん、そうそして3年経って、あのイコロカップそのものじゃないかもしれないけど、またなんていうか芽吹き始める種みたいなのがこう、うん、生まれたような感じなんですかね。そうですね、それが走りの学校を通じて、あ、まあまあ、スタートしそうな気配がある。はいはいはい。あ、じゃあでも出会うべくして、起こるべくして起きたことなのかもしれないですね、うん、そうかもしれない。ああ面白い、うん、3年貯めた分だけいろいろやっぱりなんかさ、子供らもさ、なんかいろいろ溜まってるからさ、なんか欲しいよねっていうのもあるよね、うん、きっとね、うん、うん、そうだと思います。キョトンとしてたとしても、結局なんか修正して調整してきてる相手の大人のこう工夫とかにちゃんとついてこようとしたってことですもんね、結局。そうですそうですそうです。うん、なるほど。一番照れてたのが、すごい照れながらなんか半笑いでこうなんか、うん、こう動きが小さくなんかこうごまかしながらやってた子が実はキャプテンだったっていう。あ、後から聞いたらなんか結構盛り上げ役のキャプテンみたいなんだけど、自分で盛り上げるのは大好きなんだけど、人から盛り上げられると恥ずかしがっちゃうみたいな。なるほど。そんなこと気づいたことなかったな、気にしたこともなかった。そんな子供だったみたいで、でも最後はもうめちゃめちゃ走り変わってましたね。へえ、すごいと思って。なるほどね。いやでも、うん、そっか、そういうキャプテンに対してじゃあその照れないように入ることもできたけど、
なんか照れさすようななんかあのかけ違えた入りは別に必ずしも間違いじゃなかったかもしれないですね。うん、まあこれ結果論ですよね。あ、そうか。じゃあ結果的にやっぱりやりきる が正解で、唯一の正解で、うん、どう入るかとかどうしくじるかとかあんまり気にしなくていいんだね、うん、そうですね、うん、だからこのこれあのここの研究所でこういろいろしくじるっていうことを、うん、まあ学んで学んでで、あ、ここしくじってんなっていうのが僕はコンコンと説明 0.1 秒の設置を説明してるときに、あ、ここしくじってる、しくじりだわ、しくじってるこれと思って。あ、でもなんか大事かもよ。みんなだって、うん、その一生懸命深く学んでればな、学んでるほどさ忠実にやればそうなるわけで、うん、それは周平さんもゆかさんもみんなそしてめちゃくちゃ大事なポイントかもしれないですね。そうかもしれないですね。あ、じゃあケンタさんにちょっと聞いてみたいな。何をですか。ケンタさんがさ、うん、もう教室とかで子供ら見てるわけじゃないですか。でなんかバリエーションつけてんのかとか、うん、まあ、練習会とか団体指導でこう大人に言うときと子供に言うときでどうやってんのかみたいなね、うん、ありそうだと思いました、うん、でも確かに、うん、あのハタちゃん見てると、はいはい、ちゃんと使い分けてんなっていうのが改めて分かりましたね。あ、そうなんだ。へ、子供に向けてはもう本当に動かす動かす、楽しく楽しくってやって、はいはい、で保護者の方とか大人に対しては理論で後でこう肉付けていく。なるほどね、なるほど、感じのやり方でやってるので、はいはいはい、あ、このスタイルねっていう。ああ、うん、そっかそっかそっか、うん、別に子供には動きだけこうなんていうか体に記憶させて、うん、頭に記憶させるのは後で大人に入れておけば、うん、そうで家でも続けてくれるよねっていう、ね、そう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 、ああ、うん、面白い。教えて教えてくれたのが、畑ちゃんに教えてくれたのが、もう本当に大事なのは保護者です。ああ、汚い話かもしれないけど、うん、スポンサーになってくれるのは大人だから、子供がいくらやりたいって言っても、まあ、やっぱり保護者の方が理解してくださらないと、はいはいはい、なのでもう本当に子供は楽しく、うん、保護者にはこう丁寧にっていうのがなんかモットーみたいで、うん、なるほど、あ、それ分かりやすいし深いですね。そうですね。面白いな。あ、それはこういうことかと思って。うんうんうん。え、その日は保護者はいらしてたんですか。いなかったんです。ああ、なるほど。もったいなかったなと思って。呼んだら楽しそうですね。そしたら。今度はもう呼んでもあの見学してくださいとか、うん、もし参加したくなったら、うん、そう、参加したくなったら一緒にやってくださいとか、うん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 、にしとけばよかったなと思って。いや、いいかもね。うん、面白い。いやー、そっか。いや、想像以上の深い学びでしたね。いや、でも本当に深かったです、うん、その学びがあるって結局しくじりがちゃんとしてるってことなんですね、うん、なんかうまくいっただけじゃなくて、うんうん、言葉では簡単にね、あの失敗は成功のもととかって簡単に言えるけど、あ、まあ確かに、うんうん、実際にこう失敗しないと分かんないっていう。そうだよね、まさかそんな失敗があるなんて思わないもんね、うん、思わない。正しく説明したらキョトンとされるって、うん、目線外されるっていう。いやだけどさ、それ目線外されたことに気づけたところが最大のポイントだよね。うん、なんかおかしいなと思ったんですよね。あ、なんか足元でなんかごちゃごちゃやり始めたりとか、はいはいはい、指先こうやって見始めたりとか。あ、これそうか、聞いてねえなと思って。あれで、そこで聞いてよみたいなことにしたら、多分余計にダメだろうなと思って。あー、面白い、うん。面白いですね。これは、なんだろう、走りだけじゃなくて、こう、全国の全ての先生とか、うん、プレゼンテーターとかに共通する、いいしくじり題材かもしれないです。うん。それ気づけないですよ。あ、そうです。発表とか、なんかどっかで発表とかされたことありますか？いや、講演会は2回ぐらいやったことある。ああ、なんか俺講演会とかでそれあるんですよ。ああ。終わってから気づく。でも、その、やってる途中に気づけなくてめちゃくちゃ悔しい思いをしたみたいなこと。うん、ああ、なるほど。なんか滑ってんな、みたいな。うん、
わかります。はい、でも講演会とかホールがさでかかったりとかすると、うん、まあ向こうが暗いし顔見えないし、うん、なんかもうどこ、うん、闇の中に向かってただ喋ってんだけど滑ってることだけわかるみたいな辛いっていうさ、なんかいやちょっと思い出すのもちょっと辛いそんなこと言ってましたもんね、うん、そういうことありましたよね。そう気づけないのよ、うん、気づくっていう時点で勝ってるなと思って、うんうん、いやでも僕もその講演会した時は2回とも後で気づきましたよ。でもその場では気づけないし、あ、うん、あるですか。一部の人には何かうなずいて聞いてくれてるなって感じするけど、でも半分以上は聞いてないなとか。はあ、なるほど。まあ全員は難しいけど、はい、はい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 、まあ一部に伝わればいいかなっていうふうには思ってた節があって。なるほど。でも今考えると、うん、こうやって子どもたちに教えようと思ったら、なるべく多くの人にこう納得してもらえる、楽しんでもらえるっていうのがやっぱり大事かなって今思うと。確かに、うん、マインド変わりますよね、うん、なるほど。それにそうか、でもにはこっちが変わっていかないといけないかなって。そうだ、ね、相手を変えようじゃなくてこっちが変わらないと変わってくれない。全然違うよね。同じ話で同じスライド使ってても全然違う、うん、全然違う。相手だって受け取ってるよね、きっとね、うん、多分そうだと思いますっていうか俺聞き手側になってる時は俺そう思ってんだよ。ああ、なるほど。その講演者の話聞いてて俺に変わると思ってんなっていう人の話、うん、こうちょっとなえるっていうね、うん、そういうのそうなんだけど、でも自分がやるとはね意外と難しい話ですよね。うん、そう。いや、なるほど、うん、まあ、あと余裕がなくなりますもんね、うん、そうだね、そうだね、うん、うん、確かに余裕がないとね、うん、やっぱり気づけないっていう、気づくところまでいかない、至らないっていうか。そうだよ、いやだから、うん、そうそう、半分には伝わってるけど半分には伝わってないって気づいてるから結構レベル高いなと俺は今の話ビジネスさんそこまで見てたんだなと思ったんですけどだから大体本当に滑り切っちゃってる時って全くそれに公演中気づいてないんですよ。ああ、はい、はいはい、でも終わってからもうなんか違うな、で終わってからそのご苦労様でしたって言ってくるスタッフさんとかももうちょっと滑ってましたよ、うん、雰囲気を出してくるんだけど事務的な感じで俺の中でやりきりましたみたいな感じなんだけど、あ、なんか違う、俺なんかやっちゃったかなみたいな。で今思うと確実にやっちゃってたみたいな。そういう気づけなかったんだよな。うん。いやでも、まあ、すっごい面白かった。うん、なんていうか別に動画見たわけじゃないし、ユージンさんと錯覚少年団のテキストと写真をねちょっと見ただけですけど、うん、めちゃくちゃ伝わってきたな、なんか。ありがとうございます。まあ、あと佐藤さんの満足顔、ドヤ顔。いい頃で撮ったのみたいな。だってもう、うちを集合場所にして、で、あ、佐藤さん着いたなと思って迎えに行ったんですよね。はいはい、そしたら、写真撮りましょう、写真撮りましょうって。先にどこか。ここで撮りたいんです。ないんだあれ。ここで撮りたいんです。そう、一番最初。あ、でもありがたいっすね。なんかそういう風に楽しみにして待ち合わせて、なんかね、この年齢になって見ず知らずの大人同士でこういう関係になるって本当ありがたい話ですよね。本当に、うん。ないですね。うん、いや、佐藤さんにも会いたいな。うんうん佐藤さん暑いですよね、うん、あれ東京と札幌行き来してるみたいなことでしたっけ。佐藤さんは今はしてない。あ、そうなんですか。ずっともう北海道にいらっしゃるんですか。もうずっと移動なしでずっとやってるから。そうなんだ。でも一番最初その橋の学校が立ち上がった時は、うん、もう練習会とかこっちにまさか来てくれるとは思ってないから自分から行くみたいな。ああ、そういうことね。そうそうです、うん。それをずっとやってきて、で、まさか来てくれると思わなかったっていうのが、もう、
すごい嬉しかったみたいで。そうだよね、なんかその時の、うん、感じわかります。すごいいろんな人に話しかけてて、僕もあの練習会の集客を佐藤さんと一緒にお手伝いしてみたいなことやってて、うんうんうん、あ、本当嬉しいんだろうなこの人はっていうのがその集客にうちらが引っかかってるんです。一番最初の集客に。ああ、うん、そうかそうかそうか、うん、そういうことね。あ、佐藤さんが先で、うん、それで誘われた側なんですね。そうそう、誘われた側で、うんうん、でうちの妻と高大が行って、うんうんうん、一番最初場所が変更になっちゃって、予定の場所に行ったら誰もいなくて、あったね、1時間遅刻していて、はい、その後マンツーマンで教えてもらったっていう。ああ、何がね、うん、あの服と何すか分からんもんですよね、あの話もねそれも多分はたちゃんの側からしたら多分しくじりなんですよね。そうなんだよね、うん、そうなんだよね、しくじったからここをなんとかカバーしないとと思ってやったのが、結果的には僕らにとってはすごいプレゼントで、マンツーマンで教えてもらえるなんてパーソナルレッスンじゃないですか、打ってみれば。それをもう練習会の費用でやってくださったっていう。でもそれで、そのおかげでその後オンラインスクールに2年間在籍するっていうことがあるわけでもね、お互いハッピーな話ですよね、すごく、うん、あ、すごい面白い。でも僕もオンラインスクールに入ったきっかけは、うん、校長があの全国ツアーで北海道に来た時なので、はい、ああ、そっかそっか、まだ1年ぐらいですか、うん、まだ、うん、そうです去年の1月なので。じゃあ本当ちょうど1年だね。本当ちょうど1年で今、はい、2週目で今何週目だったかな、今5週目ぐらいに入ってる。ああ、そうなんだ、そっかそっか。いやー、なんかそう、でもオンラインスクールも3年立ち上がって3年で、うん、1年オーバーの人が何人だろう、もう4、50人だよ52週間メニュー出してんのに全然誰も出てないみたいな4分の1ぐらいがさ、あの、うん、出ていかないっていうその俺が言うのもなんですけどもうそのメニュー関係ないですよ、ね、送られてくるメニュー関係ないし面白い話ですよね本当に今日はあれですか、診療所は今日まだこれから休みだ、休み、お休みなんだ。あ、そうか、月曜日休みなの、あ、それでなのね、うん、なるほど。あ、それは覚えとこうじゃあ月曜日はこのシリーズにしますか日曜日と横にすればいいってことが分かったし日曜日と、あの、日曜日と祝日の午後が休みで。なるほど。で、あと日、あの、月曜日が休みです。なんかそうだね、それちょっと覚えとくわ。なんかユージンさんとやっとこの、うん、あの対談実現したじゃないですかやろうやろうって言ったんだけどさ結構こうやってあの喋ってるのは、妻はあまりこう、なんですかね、うるさいから、ちょっとあっちでやってみたいな感じで、そうだよね、まあ、言うタイプの人ですし、うん、あとは、なんだろう、うん、なんだろう、もうちょっと自分を構ってみたいな。なるほど。まあ、それはそうだよね。あまり長くない。だから家族の時間は、ちょっと大事にしたいなと思ってるので、確かに、うん、家族がいるときは、聞くだけに。見るだけっていう、うん、うん、いやでも分かりました。なんかいいスポット見つけました、ね、月曜日の朝30分ですねそうかもしんないそうかもしんない寝てればね、問題ない、寝てればね、はい、でもな、あ、でも夏になってくるとゴルフが入ってくるので、ゴルフ行くの月曜日だからそうなるとゴルフ場からさ、ライブ中継してくださいよなるほどねこれからスタートしますっていや、北海道のゴルフ場とかさ、俺らからしたら、うん、もうほんと見るだけでめちゃくちゃ価値あんのよ。北海道人ってさ、自分たちの土地の美しさの価値をあんまりその分かってないじゃないか分かってないかもしれないで、実は来週、うん、本当にめちゃめちゃ強行スケジュールで、うん、千葉にゴルフしに行きます。すごい。
もう本当に日曜日の夜の便にもうさほぼ最終便で千葉に入って、で早朝もレンタカー借りてすぐゴルフ場行って、でトンボ帰りで、トンボ帰りで帰ってくるっていう強行スケジュールを。え、それご夫婦でってことね。はい、そうそう。いい趣味ですね。なんか、え、それいいな。なんか憧れんな。その、夫婦でゴルフとか。ちょっと待ってね。はい。学校に行きましたか。学校に行きましたね。息子の勉強部屋を間借りしているので制限時間になりました。またやりましょう、はい、月曜日によかったら。ありがとうございます。入れたら入ります。はい、はい、じゃあね。じゃあね、なおくんも今日は来てくださってありがとうございます。なおくんありがとうございました。はい、これはこれできるのかな。はい、あ、なおくんもバイバイ、ありがとう。